俺はレベル8の超獣武者ビッグベン慶にレベル2の超獣武者ホラガリーをチューニング。荒ぶる神よ、千の刃の方向とともに砂陣渦巻く戦場に現れよ。シンクロ召喚、いざ出陣。レベル10超獣降陣スサノオ。の松明とレベル3のグローブにレベル2のホラガイをチューニング。おたけびあげよ、神々しき鬼よ、剣山せよ、氷雪寒い空にシンクロ召喚、いざ出陣。レベル6超獣神器四天王寺。レベル3の超獣武者心構えと超獣武者影防水にレベル3の超獣武者ホラガイをチューニング。動かざること連山のごとし、大岩に宿りし魂、今祖名たち砦となれ。シンクロ召喚、逃げよ。レベル9超獣魔獣キューリー。これはレベル3のソード999と影防水にレベル2のホラガイをチューニング。闇に潜む忍びの者よ、山にこだまする叫びとともに荒れ果てた戦場に現れよ。シンクロ召喚、いざ出陣。超獣忍者サルトビー。レベル2の超獣武者ソウルファイヤーアーマーとレベル3の心構えにレベル2の魂をチューニング。早きこと風のごとく、静かなること林のごとし、音なく忍びとどめをさせい。シンクロ召喚、いえよ。レベル7超獣忍者忍び足。これはレベル6の六角にレベル2の魂をチューニング。歴戦の刃期待し、黒金の土音響かせ、豪華渦巻く戦場に現れよ。シンクロ召喚、いざ出陣。レベル8超獣武者刀鍛冶。俺はレベル8のビッグベン系とレベル2の覚悟にレベル2の拳をチューニング。不合の鬼神よ、覚悟の拳を握りしめ、今鉄の檻となって戦場を駆け巡れ。シンクロ召喚、いざ出陣。現れろ、レベル12超獣蒸気鉄道。